顔持ってない。今から歌いやすいなと思ってちょっと帰るけどまたねあえて言うしか声のねみんなのMC しますね。俺いつもないじゃん。ドキュメントないわな。ごめんね、脱げちゃってね。何も言っといて。ごめんね。今までに。いつかっていうもんでさ。気をつけてよ。でまた3人でやる機会をちょっと作って、で本番前もできるからね。11日の。あなた
恋空です。恋空。はい。喜ぶよ。一斉に。誰
前やったっけ？雨